西田裕二。
デイビッド・スティングスが勝利しました。これでデイビッド・スティングスは4勝0敗10ポイント、VC 長野トライデンツは0勝4敗1ポイントとなります。ジェイテクトスティングスの柳沢選手にお話をお伺いします。まずは本日の勝利おめでとうございます。一言いただけますか。はい、ありがとうございます。昨日苦しい試合をして、で今日はそこを修正するポイントをすぐ修正するということで、いいゲームができたんじゃないかと思います。ほっとしました。地元で1勝挙げれたのでほっとしました。本当におっしゃる通り、昨日とは打って変わって3対0というストレートでした。どんなところがポイントになったと思いますか。そうですね、技術的な面で言えば昨日はちょっとサーブが走れなかったので、今日はそこを改善して、相手を崩せたんじゃないかと思います。サーブで崩せました。これでチームは4連勝ということです。昨日勝ち切っての4連勝、そして今日はしっかりと勝ってということでの4連勝ということになりますので、そのあたりっていうのはチームにとってどんないい影響がありそうでしょうか。そうですね、リーグは長いんですけれども、まずは目の前の一戦一戦をしっかり勝っていこうということなので、先を見ずに、目の前の試合勝ててよかったと思います。そして柳沢選手はここ松本出身の選手ということで、地元でのプレーどんな思いがありますか。この体育館は、バレーボールもそうですけど、いろんな習い事とかでもお世話になった体育館だったので、そこでまたバレーボールがプレーできるっていうのは本当にありがたいことだなと思って、楽しく、走り回ってプレーさせていただきました。ご覧のようにファンの方、そして地元の方もいらっしゃると思います。一言いただけますか。今日は応援ありがとうございました。これからも頑張っていきたいと思いますので、今後とも応援よろしくお願いします。あと冬になってとても寒いので風邪ひかないようにしてください。はい、以上です。では次の試合はホームに帰ってパナソニックと当たるということになります。相手はパナソニック、次節に向けて一言いただけますか。はい、焦らず自分たちの役割をしっかりやって、自分たちのバレーをやっていけば、おのずと結果が出ると思うので、そこを意識して頑張っていきたいと思います。ありがとうございました。見事勝ちました。